泉さんの車でいうとね、アウトランダーの KGV とね、デリカのクリンディゼロ乗ってるんですけどね、このね車は僕が乗っているデリカと同じエンジンなんですよね。それね、この車を乗って非常に感じるのは、まあ、いわゆるコンパクトカーですよ。コンパクトカーなんだけど、あ、なんだろうな、ふわっとしたものが全くなくてね。で、車重がね、確かそのガソリン車に比べるとね、170キロか重いんだよね。この同じ車のガソリン車に比べると、車重がね、170かな、重いんですよ。あのディーゼルエンジンの方が。だから、この、コンパクトカーにしては、車重がある。そしたらね、幅があるでしょ。これね、180超えてるんですよね。実はね、デリカよりも幅があるんですよ。ね、それ運転した感覚がコンパクトカーなのにものすごいこうズンっていうね安定感、うん、例えばほらそこにデリカ走ってますけどね、このデリカと同じエンジンですよ。それがこのコンパクトカーに積んでるんでね、もう余裕になっちゃうんですよね。でトルクがね、まあ、本当に非常に強くて、踏んだ時のグワッとくる感じがね、これたまらなくこの、ね、車楽しいですよ本当に。でこの間ね、今日来るとき高速でね、来たんですけどね、こうカーブにこうグーッと入ったときに、上がね、まるで揺れない。本当に。本当に、上がね、全然揺れなくて、ピターッと張り付いた感じ。僕はね、コンパクトカーで、これだけ安定した車ってね、特に国産車では初めてだね。だから一昔前のね、なんかドイツ車みたいな感じ、ベンツとかね、一昔前の、今のベンツとかね、ビエンを持ってる軽くなってるんですよ、ハンドルが。まあ、一昔前のドイツ車の重さ。だ僕は今のね、欧州車よりもね、このエクリプスプロス、好きですね、このテイストがね。